ただいま戻りました。戻ったか。来たか、エルヴィン。他の者はどうした？取り急ぎと思い、この者だけを連れて参りました。よく来たエルウィンよ。世がレイガルド帝国皇帝ベルンハルトである。光栄です。ではエグベルト、会議の進行の方は任す。何？さて、これは返してもらうぞ。エグベルト。陛下！エグベルト貴様、どういうつもりだ？まだわからないのかな？貴様、ボーゼル！光の末裔どもとの会談の場という絶好の機会を作ってくれたことに感謝。おのれ！茶番はここまでだ。いでよ、我が下僕ども。おのれ、ボーゼル！よくも陛下を！お前の命、このレオンがいただく！ローガ、陛下の救出を頼む！貴様、ローガ。悪いが、俺はこっちにつかせてもらう。なんだと？貴様、どういうつもりだ？俺には俺の考えがあるってことだ。行くぞ、レオン！これは何事だ？エグベルトか？ボーゼルのやつに計られ、陛下がどうなされた？お亡くなりになられた。すまぬ、エグベルト。たかが虫けら一匹が死んだところで何を悲しむことがある。お前たちも後を追わせてやる。あの男も寂しくはあるまい。貴様！やりよるわい。邪魔はさせん。そこだ。何の？
手応えありですな。我が命に従い、その姿を表せ。それでは私も忙しいのでな。この辺で失礼させてもらうとしよう。アルハザードも待てボーデル。あとは任せるぞ。久しぶりだな、赤毛の小僧。なんだと。俺はお前など知らないぞ。やはり知らぬか。だがこちらはお前のことはよく知っている。お前のことを思い出すたびにこの左腕？この左腕は死に損ないの老いぼれに切り落とされたのよ。まさか貴様がそう、我が名はファイアス。貴様ら光の末裔を切り刻めることをどれほど待ち望んだことか。さあさっさと来い。積年の恨み晴らしてやるぞ。恨みだと。そうだ貴様、自分が誰の血を